ますね。意外とでかいですね。質感はね、問題ないと思います。なんか昔の奥山さんのやつがもうちょっと分厚いかもわかんないんですよ。小山さんにダッシュって書くと、見たことありますありますあれです。ただあれは思ったらかなり出ますね。それ合ってますもんね。左やもんね。はいはい。ドッグランがあるのは僕らなんですね。あれがそっか。ドッグランいい感じ。これは喜んでですよ。
セスがあると喜ばれますね。これやとね、小さなお子さんも大人も一緒に楽しめる。ああ、ほんまですね。ちゃんと面白い挨拶する、言うことを聞くって。
Yeah.